門前東小学校グラウンド内に完成したのは2階建てと平屋の木造仮設住宅合わせて30戸。去年9月の奥能登豪雨の被災者向けに建設されたもので、21日から入居が始まります。今月28日には珠洲市野々江町でも22戸が完成し、残る234戸についても来月末までに完成する予定です。豪雨災害による仮設住宅は完成までに5ヶ月近くかかっていますが、県では奥能登は平地が少なく用地が限られていて、ほとんどが2階建てでの建設となったためとしています。すでに被災者が暮らしている能登半島地震の仮設住宅6882戸については、豪雨による浸水被害はすべて復旧済みだということです。